始まるよ。お座りお座りは。おいしいね。もうね、チョキチョキするよ。もっちゃんお座りするの？お座りは？もっちゃんお座りなんですか？何ですか？何？リンゴもっとくれ。空っぽ。よっしゃ、行くぜ。わあ。それからただいまおやつ、ただいまおやつ、ただいまおやつ。仕事の後のおやつは最高だぜ。お利口さんにしたいのもね、大変なのさ。鼻水すごいよ。じゃあ触って。だからね、お利口さんにしたいの麦のお仕事なんだよ。はい、お座り。桜だよ。ポテ見せて、ポテポテ。マギ、ポテポテ見せて。はい。麦の絵描き歌。もっち入り巾着ありました。穴を開けて覗いたら、お餅がぽにゅっと飛び出した。あらあらびっくり、お目目が回る。つまようじであんな塞いだら、食後のデザート、さくらんぼ。あっという間に麦ですよ。ご視聴ありがとうございました。